眠くないですか？大丈夫ですか？オリンピック折り返してそろそろ眠いな限界だなと思ってらっしゃる方多いのではないでしょうか。はい、こんばんは。小室由里のゆるサプリ、あなたの恋と愛に役立つ夜に聞きたいサプリメント的バラエティ番組、今週も30分間お付き合いください。ここからのお相手は誰にも言えない男女の深い悩みを解消しております男女コミュニケーション心理師、小室由里です。よろしくお願いします。この番組はあなたの強みを発見する USP プロファイリング、縁結び恋愛成就のパワースポット西光寺、熊本銘菓いきなり団子七尾庵、 MJ リサーチ総合探偵社、占い癒しどころ八雲庵、琉球食経、ゴルファーズプロファイリング提供、沖縄県 FM 宜野湾、神奈川県 FM 大和の2局ネットでお送りをしております。類に漏れず私もオリンピックで寝不足です。はい、つい見ちゃいますよね。なんでしょうね、あの今まで見てなかった競技が今楽しくて楽しくて、スポーツクライミングですとか、なんですかね、分かりやすくなったんですかね、年を取ったのか分かりませんけれども、はい、様々なことに興味を持っていくというのはアンチエイジングですからね、これからも大切にしたい自分だと思いましたねえ、以前だったら走るとか打つとか投げるとか、そういう分かりやすい競技にやっぱり着目していたんですけれども、今回はね、体を動かすだけではなく肉体的感性が必要となってくるスポーツっていうんですかね、そういうものが多く取り入れられているオリンピックだなぁなんていうふうに個人的には見てますね。静かな静の中にある動の美しさっていうかね、こういうのって例えば侍道だったり、あと騎士道に近いところがあるのかななんて、呼吸すら飲んでしまう、そういうスポーツってあるじゃないですか。そういうのを楽しめるようになった自分っていうのも、ああやっぱり大人なんだなと改めて再認識をしております。はい、パーソナリティの小室由里です。よろしくお願いします。それでは早速今週のコーナー紹介参ります。今週お渡しする夜に聞きたいサプリメントは気になるサプリ。今週はですね、女のさしすせそはすでに時代遅れだというニュースが入ってまいりましたので、こちらご案内したいと思います。さしすせそ、私もセミナーでよく使ってたんですよね。そして毎月1週目はあなたの強み発見サプリ。ご担当いただくのは USP プロファイラー押したり構造先生です。今月は何やら押したり先生の思わぬ告白が聞けるみたいですよ。楽しみにしておきましょう。そしてこのコーナーも健在です。占い癒しどころ八雲庵オーナー萩原八雲先生監修によるあなたの恋と愛に役立つ週末の占いサプリ。今週のテーマは泊まりたい宿。8月10日は宿の日なんだそうです。番組では皆さんからのメール募集しております。番組への感想、リクエスト、教えてゆり先生のお悩み、そーっと送っておいてください。メールアドレスは info@friendvillage-c.com。 インフォメーションのインフォ、友達のフレンド、里のヴィレッジ -c.com です。メッセージお送りいただいた方の中から毎月1名様に七尾庵のいきなり団子をプレゼントしております。メッセージには必ずご住所、お名前、お電話番号を明記の上送信してください。たくさんの応援メッセージお待ちしております。気になるサプリ。
私小室由里が気になったニュースや情報をピックアップしてお届けいたします。気になるサプリ、今週はオッチ JP からこんなニュース。すでに女のさしすせそは時代遅れ、現代版にアップデート。男性を喜ばせるモテフレーズとして使われてきたさしすせそは現代ではもはや時代遅れ。そこで現代版ビジネスシーンで使いこなしたいさしすせそを紹介しております。このさしすせそ、もう一回復習するとね、かつてはさすが、し知らなかった、すごい、せセンスいいですね、そうなんですか、この5つ、まあ諸説ある、これが男性を喜ばせるモテフレーズとして映画を極めていた時期もあって、私もよくセミナーで使ってました。しかしこのさしすせそ、時代の価値観にふさわしくない言葉として認識が広がりつつあった。このさしすせそ、小学生向けの雑誌のモテ読本みたいなのに載って大炎上したんですよね。で、なんでこのさしすせそが低評価になるかというと、使い古されているから、もう恋愛テクニックとして古いよね、時代の価値観にも合ってないよね、これって男性を持ち上げる言葉が多いと、それはもう上辺で相手を褒める逆効果になるでしょうということです。そしてミーハーで軽い印象があるから、言われた相手はこのミーハーかつ軽い印象を抱いて知的ではない言葉を使う人という心象が強くなる、こんなような解説がつけられていて、では今時女性のビジネスシーンにおけるさしすせそ5つご紹介します。ほう、私もワクワクしながら聞きますね。さようですね、相づちを打つときに、そうなんですね、なるほどの代わりになるのがさようでございますね。左に様と書いてさようをと書きますね。大人女性ならではのきちんとした場所では使いたいです。失礼ながら、相手の言葉に対して何か反論意見があるときに、いやそれはこんな風にカットインすると相手の心象が悪くなる、だからこの失礼ながらと頭につけると自分の考え意見をスマートに述べることができます。素晴らしいですね、あこれ言っていいかな、あの素晴らしいですね、もう多用するとね薄っぺらくなるんですよね私の周りに素晴らしいですね言う人いっぱいいるんで、あえて言いたいと思います。素晴らしいですねも対応すると気をつけてください。せっかくではございますが、相手からの誘い申し出を断りするときに残念ですがとつけて断るのは一般的なので、この相手の気持ちを尊重しつつやむを得ないという、こんな雰囲気を持たせるのがせっかくではございますがだそうです。人間関係円滑になりますね。最後そうおっしゃっていただいて、相手からの評価、これ単純にありがとうございます、そうですかって返すのはこうちょっとやっぱ軽い印象になる、そこでそうおっしゃっていただいて光栄です、さらにやる気が出ますなど、相手が口にした言葉に対して感謝と受け取れる敬語を含めていくと、これもね、あの女性らしい、どうなんだろう、ね、こんな時代だからこそ男性もこのビジネスシーンで使えるさしすせそはぜひ使っていってもらいたいですよね。これね、お相手が男性だろうが女性だろうが使える素晴らしいさしすせそになってると思うんです。だからこそ今時女性ってこうくくる なくてもいいんじゃないかななんて個人的には思ってしまいました。はい、これを聞いている男性リスナーのあなたもぜひさしすせそを女性にお伝えしてみると明日からの評価が変わると思いますよ。もっと探偵を身近に、安心と信頼の探偵事務所 MJ リサーチ。浮気調査から人探しまで、ベテラン探偵の高い調査力をあなたに。詳しくは MJ リサーチで検索、または MJ リサーチ
公式 YouTube からお願いします。沖縄初のブランド地鶏、福雪地鶏。8ヶ月の時間をかけ大切に育てています。沖縄の自然の恵みをあなたへ。インターネット検索は福雪地鶏。あなたの生きにくさは変えられます。四柱推命、行動心理学、 USP コンサルティングを合わせたカウンセリング、プロファイラーおしたりがあなたの生きにくさを解消します。 USP プロファイリングで検索。縁結び恋愛成就のパワースポット、西光寺。境内を覆う大楠と凪の木は恋愛成就と縁結びのパワーを持つと言われ、ご利益を求めて県内外から参拝に訪れておられます。徳川家ゆかりの文化祭の宝庫、静岡県磐田市西光寺。 USP プロファイラーの押したり構造とゴルファーズプロフェッサーの石渡俊彦がお送りするゴルファーズプロファイリング。この番組はゴルファーに自分らしく一生涯ゴルフを楽しんでいただくためのサポートを目的としたプロファイリング番組です。毎週日曜 AM11 時からFM ギリワンで放送中です。お聞きください。毎月1週目はあなたの強み発見サプリ。ご担当いただくのは USP プロファイラー押したり構造先生です。何やら今月は押したり先生のカミングアウト。それでは押したり先生、よろしくお願いします。あなたの強み発見サプリ、 USP プロファイラーの押したりです。行動心理と四柱推命を組み合わせた統計と分析であなたの運命と運勢と強みを鑑定しています。 USP とはユニークセリングプロポジションの略で、他のものにはない強みを言います。本日は闇落ち、心を閉ざすという現象に関する考察です。早い人で幼稚園くらいにはもう始まってしまう場合があります。かくいう私もその一人だったので、私事としてお話をしましょう。私が持っているのは自己否定の天中札になるわけですが、この天中札をお持ちの方は早くて 2,3 歳で発言してしまいます。まあ、ある日風邪で一日幼稚園を休んだんですね。でちょうど休んだ日に、その次のお遊戯会の出し物とチームが決められていたみたいで、次の日登園した時にですね、チームに分かれて練習みたいな感じになったわけです。私の存在はどこにもなかったんですね。もう初めから存在してなかったかのような感覚。初めての浦島太郎体験です。この後人生で何度も体験する感覚なんですが、その日からもう自己否定が始まってます。先生にも、あれ俺は？って聞いたら不思議な顔されました。というか私にはそう見えたわけですね。え、何言ってんのこの子？的な顔です。その後はまあ適当にここに入ってみたいな扱いですね。子供ながらいろんな思考が生まれました。今でも鮮明に覚えてます。一日休めばいらない子なの？一回でも参加しないといない子なの？そもそも必要がない子なの？その日からの幼稚園の記憶はほとんどないですね。同園生の名前も顔も先生方の顔も名前ももうほとんど思い出せない。小学校も一緒だった二人だけは記憶してますけども、その二人との幼稚園時代の記憶はないです。まあその後、登園拒否をしたこともあるんですけど、土の時代の価値観で何だだこねてんだと、無理やり生かされた記憶があります。まあ苦痛でしたね。行きたくない理由は聞かれなかったのでね。行かないことが悪みたいな価値観の時代ですから、まあ無理やり行っても居場所はなく、お弁当の時間は孤独で、食事の味がしないので半分で終了。それを見た先生が、全部食べるまで返しませんよと居残りで食べさせられました。これも苦痛でしたね。お母さんが一生懸命作ってくれたものなのよ、的なよくある当たり前の言葉で怒られましたがね。そんなのはわかってるし、そもそも好き嫌いで残したわけじゃないんですよ。ただ食べても味を感じないだけなんです。そこに向き合ってはもらえない。まあそもそも言葉にして言ってないから当たり前だし、もうその時には自分の意識は封印してましたね。そのことを今度は親に報告されて、親からお弁当のセンスなくてごめんねって謝られて、
いや、そこじゃないのよ。食べたくないだけ。でもまあ、母を悲しませてしまったということで、その後は頑張って食べきるというね、苦行の3年間。その後の人生はね、存在証明するための人生ですよ。消された存在を取り戻すための人生。何でもできるおしたりくんというペルソナで生きてきた人生ですね。自己否定と戦い続けてきたわけで、喜怒哀楽はあまり出さないというか、出せなくなりましたがね。唯一切れた時だけ怒りの感情が顔を出す。多分唯一出せる感情かな。何が楽しいのか、何が喜びなのか、もはやわからない状態です。自分の存在に対する答えを探し出てくるのが否定的な答え。それが自己否定の天中殺ですね。なんで俺だけ？どうして俺が？という意識に常に侵され続ける毎日です。人によっては自己否定から自己存在否定にまで発展し最悪な決断をする人を思います。まあ、一つの闇落ちの目安としてですが、元欅坂46の平手友梨奈さんの角を曲がるという曲があるんですけども、それをちょっと聞いてみてください。ああ、わかるわという方はご連絡ください。楽にして差し上げられると思います。対処法さえわかれば自己肯定に変換できます。また、不登校のお子さんを抱えている親御さん、その子の代弁ができますのでご相談ください。というわけで本日はここまで。あなたの強み、もはや今日は弱みだった発見サプリ、提供は USP プロファイラーのおしたりがお送りいたしました。それではまた。ピンチはチャンス、弱みは強みになるのかもしれないなと聞いていて思いました。ご自身の弱い部分を知ってこそ強みが見えてくるものだとも思います。一つ思うのは、この感情は他人に見せてもいいものだろうか、見せないものがいいだろうかと一呼吸置くという作業がコミュニケーションには必要になるのかなと思いました。親しい間柄でもこれ以上は踏み込んではならないという境界線って誰しもあると思うんですね。心のパーソナルスペースといいますか、もうここは自分しか入れないスペースっていうのはどんな人でも持ってると思うんです。それ以上踏み込むと関係性は壊れてしまう。闇を持っている人だからこそ踏み込んでいいのかどうなのかっていうのは一歩立ち止まって考える必要もあるのかなと感じました。押したり先生、ありがとうございました。あなたの強みを引き出す USP コンサルト、四柱推命、行動心理学を用いたプロファイリングで生きるのがもっと楽になります。お問い合わせはインターネット検索 USP プロファイリングでお願いいたします。また、押したり構造先生とプロゴルファーの石畑俊彦さんのラジオ番組ゴルファーズプロファイリングがFM ギノワンにて毎週日曜日午前11時からオンエア中です。エンジョイゴルファーのあなたはぜひ聞いてくださいね。踊れ踊れ私の占いサブリ。東京にプライベートサロンがもうすぐオープンです。お忙しですね。占い癒しどころ薬務庵オーナー萩原薬務先生監修のあなたの恋と愛に役立つ週末の占いサプリ、今週も十二星座で占います。8月10日は宿の日だそうです。あなたと泊まりたいあの場所、いいですね。それではセクシーにお泊まりしよう。お羊座、駅から近いところがいいわ。だって早くあなたと二人きりになりたいから。お牛座、朝食のソーセージって美味しすぎるわよね。もうあなたの味は知ってるからいいの。双子座、テーマパークの中のホテルはどうかしら。夜はもちろんあなたとスプラッシュマウンテンよね。カニ座、
恥ずかしいから部屋付きの露天風呂なら一緒に入ってもいいのよ。私のタオルは外しちゃダメ。獅子座、海が見えるお部屋とかって素敵じゃない？夜まであなたのテントしまっておいてね。乙女座、オイルマッサージ付きのプランがいいわ。ダメよ、あなたにマッサージさせたら私が眠れなくなっちゃう。天秤座、せっかくおしゃれなホテルなのにそんなにがっつかないで。え、何？背中触ってるの？今日はフロントホックよ。サソリ座、あなたと一緒ならどこでも幸せだから、一回じゃ終わらないわよね。いて座、暑いし氷のホテルに行きましょう。全部脱がないのもたまにはいいでしょ。ヤギ座、老舗旅館ならあなたも浴衣かしら。ズボン履いてないからすごくはかどるね。水亀座、舞浜にロボットの恐竜が受付するホテルがあるんですって。私もティラノサウルスになっちゃおうかしら。魚座、水族館みたいなホテルって結構あるのね。これならベッド水浸しになっても恥ずかしくないかしら。占い癒しどころ薬務庵オーナー萩原薬務先生の鑑定にご興味のある方は、占いスポニチ薬務、占いスポニチ薬務で検索をお願いいたします。今回の占い執筆ご担当は、大久保の占いエレナのタロティスト、恋の日と書いて蓮華先生でした。蓮華先生、今日は2回もスプラッシュ的な鑑定が出てまいりましたね。蓮華先生の恋の日を消してしまわないか心配です。ありがとうございました。あなたの恋と愛に役立つ夜に聞きたいサプリメント的バラエティ番組、小室ゆりの夜サプリ、そろそろエンディングのお時間となりました。今週もご視聴ありがとうございました。8月ですね。はい、久しぶりにステージに立ちます。8月16日18時30分から開催です。氏神セレクション。はい、氏神とはあの歌舞伎ロックス氏神一番さん主催のライブに、私小室ゆりはキンキーチャプターというバンドを組みまして、ボーカルゆりとして参加をいたします。キンキーとは、はい、意味調べてみてくださいね。はい、キンキーチャプターです。50代のあなたに懐かしい夏目ロックをお届けしようと思っておりますので、ぜひ遊びにいらしてください。応援に来てください。会場は渋谷にありますラママです。ラママってたくさん有名な方が上がっているステージなんですよ。非常に光栄です。ぜひ応援に来てください。お待ちしております。8月16日18時30分スタート、氏神セレクション。詳細お問い合わせ参加のお申し込みは info@friendvillage-c.com info@friendvillage-c.com、 この番組のメールアドレスまでご連絡をください。チケットお取り置きしておきます。ここまでのお相手は、誰にも言えない男女の深い悩みを解消しております、あなたのためのパーソナリティ、男女コミュニケーション心理師小室ゆりと、
あなたの強みを発見する USP プロファイリング、縁結び恋愛成就のパワースポット西光寺、熊本銘菓いきなり団子七尾庵、 MJ リサーチ総合探偵社、占い癒しどころ薬務庵、琉球食系、ゴルファーズプロファイリングの提供でお届けいたしました。この後はうまくでやなわらばな演芸集団 FEC オフィス所属のお笑い芸人さんが笑いやしゃべりを極めて FM ギノワンの人気番組を目指します。 FEC チューンの水曜日の担当は日賀亮斗さんと付着かえりさんのコンビ、デコボコトラベリングのビッグスモールです。最後にあなたにお渡しする夜に聞きたいサプリメント、恋の名言はこちらです。愛を恐れることは人生を恐れること。人生を恐れる者はすでにほとんど死んだも同じだ。イギリスの哲学者バードランド・ラッセルの名言です。愛がなければ、つまりは死にたいと同じってことなんですね。誰かを愛するって怖いことだとも思いますが、愛がある人生と愛がない人生、どちらが自分にとって輝かしい人生か考えてみたいなと思いました。来週もあなたが元気になれる夜サプリ用意して待っています。忘れずに取りに来てくださいね。私はそっと大人になった。坂道の途中、ただ立ち止まることが怖かった。手を伸ばす見えない未来を掴みたくて、私は生まれた。この想い届けたくて、あなたにいてほしいから。大きな声じゃ言えないけれど、これからも私らしく、ああ私からあなたへありがとう。走り続けてた。気がつけば引き返せないところまで。あなたがいてくれたから、あの日私は生まれた。この想い届けたくて、欲しいから。大きな声じゃ言えないけれど、これからも私らしく、ああ私からあなたへ。